ありがとうございました。ありがとうございます。楽しかったです。はい。すみません。赤沢森林鉄道にご乗車ありがとうございます。お客様にご案内申し上げます。これから発車する森林鉄道は昭和62年に復活したもので、この停車場から終点丸山戸までの往復 2.2km を25分。皆様が乗車している森林鉄道の各所には基礎語録の図案が書かれています。それぞれヒノキ、サワラ、水穂、大山木、アスノラのゴルフ、高立橋を150メートルほど進みますと、6連花の植物、大山レンゲが群生する森があります。大山レンゲは6月中旬から7月上旬に手のひらほどの白い花が咲き、揚げ松餅の花として描かれています。渓流に見えてくる杉はトコセギと呼ばれ、右手の丸場橋を渡り、遊歩道の緩い坂道を5分ほど上がります。伊勢神宮の遷宮に合わせ、木曽の森林ではみそまはじめ祭をはじめとする神事が執り行われます。祭りで伐採される木々にはそれぞれの役割があります。ご神体を奉納する右城はさらに船型の木